はい、こんにちは、就活王田中です。今日は榊原志保という人のこれ影塾ですね。これはあの何の形か分かりますか。これね、卵じゃないですね。これはあの断線、うちわですね。これね、こううちわの形をしている。実際うちわに使ってたっていうわけじゃないですよね。これね、絹に書いてますね。だからこれ、昔うちわとか扇子に書いてた感じに絵を描いたんですよね。だからちょっと洒落てるわけですよ、後ろにね。これ書き分けって言って、これ実際に貼り付けてるんじゃなくて、このおそらく榊原志保自身がこう金泥をこう引いて、ここに墨をスーッと入れて、で絵を描いたっていう感じだと思いますね。非常に洒落た、ここにあるのこれ桃ですかね、桃だと思う、そういう絵ですね。で、箱書きもサービスしました、これで。桃賞金ってちゃんと書いてある、もう間違いなく桃ですね。はい、で榊原志保は、まあ、ほとんど花鳥専門というかね、ほとんど鳥ばっかり描いてる、ほとんど花ばっかり描いてる人ですね。で、花鳥ばっかり描いてるというと、なんちゅうか、ある種職人的な印象というか、安物の掛け軸描いてる人たちと一緒の印象になっちゃいそうですけど、画角の高い、品格の高い人で、すごくいい絵を描いてます。榊原志保の絵を持っている方がいたら、こちらの方にお願いください。就活堂0120、いつも骨董を描いている就活堂までで、もちろん榊原志保じゃなくても掛け軸買いますので、はい、よろしくお願いいたします。はい、以上です。